みんな負けすぎて神にもすがりたいです。メガカスのヤーマンです。タイガーアイを握りしめて寝台実践4日目です。心が傷つき、財布も傷つき、俺何やってるんだろうと思いながらもまたパチ屋にやってきました。俺は何を打てば今週の収支プラスになるのでしょうか。前回の動画もう見ていただけましたか。 URL コメント欄から見てください。ここまでの収支の方がこちら。絶対にスロットもしくは199のライトミドル以上じゃないとまくれない。分かってはいる。ただよ、俺多分今当てること忘れてると思うんです。多分何打っても当たらない。なので今日の作戦はまず1回当てることを思い出すこと、そして1回当てることを思い出して必ずちょっとでもいいから勝つこと、これを目指して頑張りたいと思います。行ってきます。癒されたいワンワンパラダイスで。見てください、今日すでに3回発当たりでこのラッシュ8000発近く出てます。これこの後下がらないよね。このままこうね、こうここまで行くから、分かった。3万発出すから。入金。さあモードなんですけど、ブルパトモード、ブルパトモード、バウンバウンモード、これはまあ海モードだね。これ初代モード、まあ、初代モード、まあ、懐かしい。俺これ大学時代俺199むちゃくちゃ打ってたんで、これサクランモード、なるほど、やかなワンワンで楽しもう。なるほど、モードが4種類あると。ちょっともう懐かしさを思い出したね。初代モードから、うわー、いやこれの次かもしんないな。これ初代って言ってもこんな音だったっけ。俺が打ち始めた前にもあるのかもしれない。こんなに古くないかも。ということで始まりましたメガカスの寝台4日目リハビリ会となっております。あのヤマトを見たくもないということでですね、お店も変えております。流れも変わってるはず。心の中ではですね、この台打つ時には U タイムが久々についた台なので、 U タイムおじさんで俺行くしかねえだろうと思ったんですけど、もうそんな余裕すらありませんでした。おそらく U タイムがついてるということで、多分ね状態もかなり厳しいと思うんですよね。そんなにねむちゃくちゃ分回るみたいな台存在しないと思うんで、とにかくまずは当てる。この台なんですけれども 99.9 分の1を突破、右打ちで1段突破させます。ワンワンラッシュ、打てが約継続 80%、 そして最上位のワンワンなんちゃらかんちゃら勝負みたいな継続率 90% のボードもあります。なのでまずは今日この上位目指しながら全種類当てて楽しんでいきたいと思います。とにかくよ、当てたい、それが私の気持ちです。できたらこの台でね199で僕出してほしかったんですよ実は。今ね199で突破型とかにしてもらった方が、もしくは 50% でラッシュ突入、50% で時短で突破みたいな感じの台、もしくは 100% 突破、右打ちで1500発が、まあ、ループしますよみたいな台出てくれればね、あのおねだりマスカットみたいなね、あとワンワンパラダイス、驚愕の名機、銭形兵士、この辺の199のむちゃくちゃいいスペックだし、もう一回出してほしいなと思っております。まあ199だとそれぐらい叶うんですけど、まあ、99分の1でもやれるんじゃないかということで、今日は絶対に勝つ、応援よろしくお願いします。もうね多分動画の尺的にこの台だと短くなっちゃうと思ったんでいっぱい喋りました。お、なんかやっぱこうペカップしたかった。ペカップ、これあれかな、へそに入るとペカップするかな。あ、毎回このへそに入るとこの犬ペカペカップします。これ先バレあんの。先バレだ、前任者の方が入れてました。このボードだけじゃなくて細かいやつあるんですね。なんか白くクラッシュしてんな、可愛いななんて思ってたんですけど、ここがノーマル、先バレでノーマル当たるだろ。はい、あ違う、ここじゃない、ここだ。全滅じゃなくて赤くこのままになったところがそうだよってことでしょうかね。さあグース先輩、ワンワンバウバウ、これ泡と同じような効果ですね。あーノーマル見た、
け。やっと当たった。丸一日ぶりの大当たりです。ワンワン。投資。さあ、50回転のチャレンジ。ここで当たりを引ければ。かぶりの渡りで、アマデジでも大喜び、もう心から嬉しいです。みんなありがとう。感謝の気持ちを込めて、波動砲、ゴー！さあさあさあ、速攻、速攻、リーチ。波動砲を打ったら速攻でリーチ。さあ、右打ち中のリーチは熱いのか？波砲は、なるほど。波動砲じゃダメと。ちなみにこの右打ち中もこれ関係ありそうだね。先までありそう。そうなってくるとちょっと面白くないな。でもまあ流れでこのまま行ってみようか。先までは多分入ってるんですが、なしでちょっと行ってみる。このまま行ってみます。なるほどね。それはない。変動が長い。7点関係ないと思うけど。いいんじゃないの。さあ来た。ドロボリーチ。ほらほらほら。さばいて。いやマリーよりも許せる。あ、後ろのこの UFO に連れ去られる牛がピンクレディの。騎士を思い出しますね。頼む。先までは鳴らなかったが痛めない。来い。左打ちに戻してくれ。さあギリギリまで諦めない。さあギリギリまでねじ込みました。あと残り4球あります。ここテンパイすれば当たりだろう。惜しい。じらしてくるこいつ。ラスト。これギリギリねじ込んだやつ。さあここまで本日この台全部入ってたのに、俺が打ち出してからの単発でございます。それでもいい。当たったことが俺は嬉しいよ。もうどうですね。ドッグランモードに変えて。ようやく来た。さあここで正直当たるんだったらもう U タイムの方がいいって心の中では思ってたぞ。これ先読み。これ確定じゃないからな。 U タイムに行けば必ずこれほぼ確実に右打ちで当てれるのよ。あと60回転なのに。カウントの先読み。これもカウント。ない。ブルったけど、ブルったけど。ちょっと俺に似てるかも。こっちか。もうちょっとで U タイムだったのに。9500円。これ行くんじゃない。やったね。まさかのワンワンラッシュにゲソから突入。さあもうこういう薄いところ引かないと俺はもうダメだと思う。パチンコが楽しいと覚えて来てる自分がいる。ここで万発ください。さらに上位を目指して気合い込めたメガカスタム。ここ大当たり確率 31.9 分の1。ちなみにまさか
のですね、これへそを今確率見たら 3% ですね。だとしたら右打ちの 2% も引けるよねって話。 2% 引くと継続率 90%。 さあさあ、やっぱりこれ右でも鳴るんだね。これ鳴ったら当たりなのかな。おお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 ビーチになって止まるパターンね。鬼圧パターン。まだね。よし、猫軍。猫軍。オッケー。久々に見た。さあ、奇数がいい。奇数で。よし。はい。いい感じ。さあ、ここで 2% が取れれば、さらに上位ラッシュ。そんなことある？まさかの保留内でありがとう。流れ来てるぜ。4ラウンドです。ワンワンラッシュ継続。さあ、ここから叫ばれはやめよう。お、光ったね。叫ばれノーマル。叫ばれなし。はい、これ叫ばれなくても当たるわ。神台かも。これ全然宇宙車関係ないや。ちゃんとやるとオーバーデューション決まります。そうね、さすがにこれ毎回叫ばれだとちょっとね、ちょっとということで、全長期待の少なめにしてプレミアム多めでこれでいいね。さあ、蝶々が舞っただけでドキドキできるからね。さあ、なぜでしょうか。なぜこんなにもいつもカスタムを変えた途端に流れが変わってしまうんでしょうか。これがパチンカスあるある、パチンコあるあるなんじゃないでしょうか。どうしてこうなるの。これ本当あるあるだよな。切りかかってる切り紙で音程がずれまくってるな。残念、9500円使って1622玉。次ブルバトモード。さあ、ブルーパートモードなんですけど、これ通常時からなんとメガカスの大好きなパトランプがあるんですよね。ちょっとこれ俺好きなモードかもしれないで、ずっとちょっと狙ってました。そして先まで私外してますんで、これはちょっと毎回熱くなれるね。先まで、おおおお、ちょっと見てよ、先読んでんのよ。ちなみに先読み少ないなんだよね。これあってもいいよね。先読み少ないで先読み来たからあるで、あるで、おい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 、なるほど。おもろいや、このモード一番好きかも。あと数回転いいね。さあ勝負、勝って帰るためにはここで当てることが必須だから。お、紙飛行機。さあ連敗しただけでワンチャンありそう、そういう気持ちになる。よしよしよし、これがいわゆるスーパーリッシュだな。近づいて、それ触って、はい、はい、キュイン、キュイン、なるほど、触んなくても後でキュインパターンあるな。これ絶対おもろいぞこの台。おおおおお、伸びてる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 よ。さあ伸びたの、来たか、ほら来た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 、スーパーリッシュ、これだけ楽しい、これだけ楽しい、ほらキュイン。
足止められず、ギリギリまで右打ち、ギリギリまで。テンパるんじゃない？動いてない？ダメなんだ。おおお、違うんかい。さあ、俺が入れたし。さあ、こっからラストワンワンモードでいきたいと思います。お父様、もうちょっとで、ね、もうちょっとでまくれる位置。さあ、ワンワンモードは主にラグーン、あの海、いつもの海モードみたいな感じです。すごくシンプルで、このモードが僕の中でおそらく一番好きなんじゃないかなと。まあ、いつもは海モードで海打つんで、なのでこれが多分好きだなと思ったんですけど、それを超えるのがさっきのパトラップモードかもしれません。ラストこのモードをお付き合いください。今のはラスト保留だからなのか、先読み扱いなのか。先読みじゃないね。ただノーマルモードであの演奏いいんじゃないか。ほらやっぱり言ってみるもんだね。むちゃくちゃ簡単に当たるんだよ。さあ、もうこれで多分先発超えます。みんなパチンコ楽しんで。さあ、海モードの良さが出たね、今のノーマルは。さあ、そろそろ決めよう。チェタンで一回も決まってないぞ。150回転回したら当たるってことね。50回転3回目だから。さあ、150回転あってもダメですか。細かいこと言えば、ザンホール言われるともう160回転オーバー。これじゃあ勝てない。残念。サリア様、持ち玉2000発超えました。まだ最近の俺の中ではやれてる方。そして見てください、ね、謎に3パー引いたところだけ4連チャット。それでも前任者の方には全く追いつかない。あの人間設定の差、人間の差を見せつけられております。俺絶対に勝って帰るから頑張ります。まだまだ行きます。もし一番楽しいかも。そこさあ、モードなんですけど、やっぱこれウルパトモードで7右打ち突破できる気がする。 お友達来たけど、え、これ叫びじゃない？ほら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 、喜んでる喜んでる喜んでる、かわいい。先読んでるでしょこれ。はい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 、2人でクンクン触っちゃってんじゃん。はい、キュイサキキュイもあるんだ。やっぱりやべ、超おもろい。このモード超おもろい。この満足げな顔見てね。えお前じゃねえよ、こっちが来たからだよ。いや楽しい。ではもうまた先発超えます。そのうちもらおう。パチンカスカの豚豚カスカ。さあ、このモードなら絶対超えられる。お、先読んでる。ついに来た。先読み少ないで夜。ええ、おかしいおかしいおかしい。ああ、サイレント疑似レンチャン。絶対熱いやろ。あ、見えそうで見えない。いやー、なんかすごい褒められてる気分。なんか自分が抱っこされてる気分。いいの？いいの？チュッ！ビクトリー！やっぱりパトランプモード神回、神台、いや神モードです。最高です。ついに取れた。さあ、4度目の正直やれました。さあ、ということでここでですね、玉的にはプラス領域。ただこんなんじゃ終われない、こんなんじゃ終われない。まだまだやります。
しゃる。スペシャルラッキー。これはサンバを弾いたんじゃないのか。ラッキーワンワンラッキー。ラッキーワンワン。チャンス。さあ1ゲーム連チャンスよ。おいおいおいはいはい、さっちゃんどうしてようやく入ったんだよ。ようやく入ったのに君あの仕事してないんだけど、10ラウンドで10ラウンドに近づいたか。あ、おお、やっと来た。ラスト回転絶対熱い。仕事してる。ジャンピン。さあ最後の仕事してくれ。ラスト。あ、連打もあんの。ラスト1回で終わるかと思いました。楽しすぎだろ。さあこれで3連発超えます。さあここでちょっと一個やってみたいことがあります。このモードで今完全今告知パトランプにしてるんですけど、ここにですね告知が出ないってことなんですよ。これにしたら上も光んないわけじゃん。パトランプはどうなんのっていうのでちょっとこれやってみます。さあパトランプは光るのかどうか。こっちは光るけどこっちが光らないのか。ワンちゃん多分困っちゃうと思うのよ。さあ開始1回転目。さあさあさあ、そうだよね、右打ち中だからノーマルの方が強いからね。これはもうノーマルの一番寒いパターンなの、うん、そうだね。おーし、砂丘パターン、もう一丁。さあ先読み少ないに来てる。さあ完全告知出ないにしております。さあただ寒い555。さあ光るのか。お、全然飛びつかない。連打光るの、光っちゃうの。告知あるやん。ってことはここは光るけどここは光らないと、そういうことですね。なるほど、ちょっといじめちゃってごめんね。さあここのボードを戻しておきましょう。こっちも戻しておきました。よし、これも先読み、下段の先読みあるんだね。今のところ先読みは一回も外してません。まったく、ワンダフル。すごいすごい、ワンワンラッシュ継続。さあ勝つこと、よし、よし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 、連チャン。さあこれそういうようだろう、10ラウンドだろう。さあ2パー持ってこい。セグみたいな6ラウンドでした。この台ワンパス超え、そして 4先発超え、ヤマトより出てます。この、ね、パトランプモードだいぶやってですね、大体流れが分かりまして、やっぱり一周回ってまあ初代モードかワンワンモード、初代モードの猫ちゃんを見たい。もうちょっとやります。先読みしたね。
なプレミアあんのかよ。猫軍が来るかと思ったら魚軍が来ました。はい、ありがとう。最高です。どうしたら生きていこう。ワンワンチャレンジ。さあ、逃げ打ち中にちょっとドッグランモードで見たい。多分まだドッグランモードでやれてないと思うんだな。なるほど、怪しい。あ、これつまりの話が沖縄モードだ。さあ、わ、なるほど、このモードの右打ちまだやれてなかったんだよ。いや、当たったじゃん。え、神代確定。これはないパターン。さあ、滑りもあり。カモ、猫、よーし、猫ではなく完全告知した。さあ、2回だったよ。2回だったけど。2パー欲しい。さあ、セグミで気づいてました。ありがとう。やっぱりね、これ 20% ぐらいあるんで結構引けますね。マックスカウント、よし、これは熱いパターンだと思う。これ猫軍の、猫軍の証じゃない。いけるか。猫軍なぜ出ない。ちょっとこれはでもあってもいいでしょう。あってもいい。はい、大会。先読み外した。おビーチじゃないんかい。いやー、今日の流体弱いな。ただもうなんかあのA タイプみたいになってますよ、これ A タイプ。むちゃくちゃすごい、5000発超えました。これ、ひょっとしたらこれ1日かけてプロとかが粘り切る、そんな台、地中海みたいな台なのかもしれません。枠内プレミアム存在するの。いやー、大満足です。最高やっけ。ちょっとだけ間があったんですよ。ブルーブルーってボタンがプロってからのバキ。うわー、これは興奮する。マックス5000パーツあったんですが、次これをラストにできるかどうか。ラッシュ取れたらラストにしようかな。もう先発持ち帰りたい。ラッシュちょうだいの豚かさめ。あれっす、いけるかもしれないけど、もう一回よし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 、バイブ外れの
赤風船外れ、あと34でもう2点だから当たらなくていい。ちょっと待ってよ待ってよ、もう U タイムなんだけど、もう目の前がやめてよ、もうブルブルするの。これも外したし、赤風船も外したし、先バレも外れていい。もうこれ外れたらラッシュは確定。はい、ブルちゃんだろこれ。はい、これラブちゃんっていう名前です。ラブちゃんやめて。そうだよね、いいから当たんなくていいからねえ、もう負けないまで来てんだよ。お、外れた、本当に外れた。先まで外れんの、まだ負けてない。さあ接近中出ました、いいよいいよ。さあやってやりました、皆さんご覧ください、250回転です。最後の最後、引き際を間違えたって思ってましたが、追いかけて良かったと思いたい。さあここから U タイム発動、379回転引くぞ。 2パー引いてもいいし、80パー連射させてもいい。3000発あれば俺の勝ちだ。さあ本日これがラストチャンスです。気合い込めた最後は正統派でいきます。ベタカスタム、ちなみにあれですね、先バレ起動 U タイム中は作動してませんね。すごい止まり方するね。3000発お願いします。は初代モードで、よし最強だね、よしプレミアム気持ちいいえ、あれプレミアだよね、プレミアじゃないのかな、初代はあれ出るのかな、違うよね、さすがに。初代ってあれプレミアじゃないの、これって絶対そうなの、まあ、これ猫軍じゃないの、え、ちょっともう意味が分かんない、え、あれが出てプレミアじゃないのか、え、ちょ、いろいろ頭がおかしくなるんだが、流れを変えるためにワンマンモード、多分僕が打ってたのはこれです。一番嬉しいタイミング、プレミアでかかった、これもダメかと思った、駆け抜けると思いました、ありがとう。外さないでしょ、いいことしよう、今日いいことしよう、レムちゃんでゲームして、レムちゃんで、レムちゃん、レムちゃん、レムちゃん、はい、レムちゃん、レムちゃん、はい、え、レムちゃん、しっかりせよ、よし、遠藤が長いと思ったぜ、
はまだ外してない。喜んでます。まくりまであと1000発です。ちょっとよし、怪しいさ、頼む。よし、まともにやっと普通に2国来た。外すなよ。あと10ラウンド1回でいい。これ保留減ってなかった。あと1枚。オッケー。あんちゃん、ついに仕事するとき来たよ。これなら外れない。よーし、きつい。ロングだったしね。まくりまであと1回。さあ、出玉的にはまくった。さあ、こっからあと1回、確実にあと1回やれれば、当たればまくり確定です。なくはなく、まあ弱そう。そうだよな。それでも6連チャン楽しかった。ありがとうございます。リハビリ終了。本日も最後にご視聴いただきありがとうございました。ようやく当てることができました。ヤマト打ってる時は呪われてるんじゃねえかなと思いましたけれども、ワンワンパラダイス、やっぱり神台でしたね。やっぱ最近サンスリーが出すこのパターンの台、むちゃくちゃ甘くて食える台多いですよね。各モードもかなり面白かったんで、その時その時に合わせたら絶対面白いですし、パトランプモード、まあ、途中でちょっと飽きちゃったんでやめたんですけれども、その他のモード全部面白かったです。右打ちの 2% のラッキートリガー的な上位ラッシュの 90% は入れることはできませんでしたけれども、とりあえず今日はもうリハビリいっぱい当てて、当てる感覚を取り戻す、そして1円でもいいから勝つというのを目標に本日頑張りました。ちょこまかちょこまかね、右打ちのワンツーともちょっとやってみたんですよ。結構ね、上のところが引っかかるような感じになってて、これやってくださいって言ってるんじゃねえかなって思うほどの、激甘台だったんで、ぜひね、プロとかが荒らす前に、多分プロとかが多分ね、結構打つ台なんじゃないかなと思ってますんで、ぜひ信頼のうちに皆様、一度は打ってみてはいかがでしょうか。本日の結果なんですけれども、投資9500円、回収1万円、500円勝ち。これね、右のオーバー優勝とかなかったら多分勝てなかったね。明日この500円バイプし、何を打つかまだ決めてないけど、俺元気出てきた。みんないつもありがとう。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。手がかすでは新台、新古台、レア台、いろいろ打ってます。飲食動画も出してます。ぜひチャンネル登録と高評価で最後まで信頼見届けてください。そして来店スケジュールも出しておきます。この後ね、すぐに福岡に移動する予定がありますんで、その次静岡、その次埼玉に移動しますんで、ぜひ皆様遊びに来てください。一緒にしましょう。それではまた、バイバイ。